目を覚ましたかい、お嬢様。いや、もう様付けなんてする必要ないか。口を塞がれたくなかったら、あまり叫んだりしないことだな。まあ、どれだけ叫んだところで、こんなところに助けなんて来ませんが、単純に耳障りなんです。あんたの声が、昔からずっとな。気に食わないことがあれば、すぐにキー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 と、高い声でわめき散らす。それに対して物申せば、髪を引っ張られ、殴られ、仕置き小屋で反省文を書かされた。わかるか？どれだけの屈辱だったか。この五年間、あんたに仕えてきた時間は、地獄そのものだったよ。なんでこんなことするの？まだわからないのか。その様子じゃ、感づいてもなかったみたいですね。ほんと、お気楽なお嬢様だ。簡単な話ですよ。私は最初から、あんたに忠誠など誓っていなかった。欲しかったのはあんたの持ってるその莫大な資産さ。それさえ手に入れば、あんたは用済みだ。もういらない。うん？金なんかのために。てめえみたい。てめえみたいなボンボンに何がわかる？俺みたいな。貧しい家庭で育った奴の気持ちがわかるか？病気で床に伏した家族を救うための金さえ用意できないんだぞ。まあ、言ってもわかんねえよな。生まれてきた環境が違いすぎる。なあ、お嬢様。あんた、生意気だし、性格終わってるし、誰にも好かれないようなただのクズだけど、そんなあんたのことを、少しだけ好きになる方法がある。何かわかるか？俺に金を残して死ね。俺の方があんたより世のために金を使える。泣いているのか。どうしたんですか、お嬢様。あんたが泣くなんて珍しいじゃないですか。悔しいですか？悲しいですか？信頼していた執事に裏切られる気分はどうですか？思いもよらなかったんでしょうね。そりゃそうだよな。こりゃ傑作だ。あんたの今の表情を写真に撮って額縁に入れて飾ってやりたいくらいですが。まあでも、
あまり家には置きたくないですね。飯がまずくなりそうだ。せめて、今この瞬間、じっくりと目に焼き付けておきますよ。ね、かわいいお嬢様。あ、私だ。あ、車を手配してくれ。もうすぐ終わる。本当の仲間ですよ。この計画は随分と前から緻密に計算して作られている。残念ながらイレギュラーは起こりません。どこに行こうとしているんですか？まさか、この縄を自力で外せると？あんたの力じゃ無理だ。言ったろ？計算して作ってる。みじめだな。頭じゃわかっていても、抵抗したくて仕方ないんだろうな。苦しいか？あんた昔からこうやって、俺の腹をよく踏みつけてたよな。お返しだ。自分の立場がわかったら、ちゃんとおとなしくしていてくださいね。お嬢様。ちょっとは反省しましたか？随分とおとなしくなったみたいだ。どうですか？今まで私にしてきた仕打ちの数々を反省していますか？もし、あんたがもっといい主だったら、私もこんな形で終わらせることは選ばなかった。わかりますか？人には優しくしないと、自分に返ってくるんですね。さあ、あんたには選択してもらいますよ。ここで死ぬか、それとも、俺の奴隷としてついてくるか。優しいと思いませんか？生き残る選択を与えてやってるんですから。どうしますか？死にたくはないですか？そうですか。じゃあ、ついてくるといい。今から行くのは新しいお屋敷です。いつまでもこんな臭い山小屋にはいられないですからね。あんたの財産を使って新しい屋敷を建てたんだ。あんたが心さえ入れ替えたら、今度は奴隷として、俺があんたを可愛がってやるよ。